写真拡大。15日、中山競馬場で行われた QR 菜の花賞3歳1勝クラスフェス芝 1600m で1番人気、石橋治騎乗、サウンドビバー 1.1 スラッシュ2馬身差の2着にキミバレンタインフェス3美穂鹿戸雄一、3着に西野玉浦フェス3美穂奥村武史が入った。勝ちタイムは1時35分1秒。2番人気で戸崎圭斗騎乗、ロムネアフェス3美穂国枝栄は5着敗退。1番人気に支持された石橋治騎乗、サウンドビバーチェが2勝目をマークした。道中はロスなく鞘打ち吉見で立ち回ると、直線でもあっさり抜け出して1馬身半差の完勝。好枠も生かしたロスのない騎乗できっちり勝利をものにした。サウンドビバーチェ5戦2勝フェス3立東高柳大輔父、フラメンテ母、スクービルー母父、ジョハンクライフ馬主、マッサージ生産者。